申します。剣道を呼んでください。青木態度を申します。態度を呼んでください。ウェイヤージャーと申します。ウェイヤーと呼んでください。三回運動を申します。三度呼んでください。競技ハンドを申します。ハンドを呼んでください。やりマウントを申します。やりと呼んでください。そうめん天を申します。天を呼んでください。午前は文法の授業です。今月にケンさんとタナさんの誕生日があるから、私たちはお祝いをしました。1月にタナさんと私は乳酸を合格しました。今後は体操をしています。今週に腹筋と腕立て伏せは35回になりました。そして友達みんなと一緒に歌の練習をしています。帰る前に掃除をしています。そして先生を挨拶して帰ります。